kapituliere niemals! Das ist empörend! Ich habe Berlin vor Jahren gegen die Roten erobert und werde die Stadt bis zum letzten Atemzug gegen die Roten verteidigen. Die wenigen Stunden, die ich noch als deutscher Reichskanzler zu leben habe, werde ich nicht dazu benutzen, meine Unterschrift unter eine Kapitulationsurkunde zu setzen. Wir müssen die Zivilbevölkerung schützen. Es geht für das ist uns umstehen. Вот Артем Сафронов, я исполнительный продюсер проекта World of Things Blitz. И ребята только что познакомили вас с основной механикой новой фичи, которая нас ждет в обновлении 3.8. Но это лишь начало. Мы планируем опубликовать большое количество гайдов, статей, информацию про пресеты, видео, чтобы целиком и полностью донести до вас ту мысль, которую мы закладывали в данную фичу. На мой взгляд, это супер круто. Mein Führer, vielleicht handelt es sich ja wirklich um Fernfeuer. Sie erwähnten eine Eisenbahnbrücke über die Oder. Ach, Unsinn! あ、皆さんどうもおはようございます。おいおい、動画が上がるのはいつも6時なんだからこんばんはじゃないのか？僕が朝の5時に編集しているので誰が何と言おうおはようです。ええ、ということで今回乗っていくのは、フランスティア重軽戦車。バッチャティロン25トンズ。英語姉貴はフランス語したようなのであれですが、通称バッチャです。基本性能オーバー。まず走行圧ですけども、軽戦車なのでもちろん紙走行です。しかし、正面の軽車は謎に硬い時があり、軽戦車だからといって油断すると弾かれるので注意。砲塔も紙走行ですね。油断の貫通に注意したいです。主砲には 105mm オートローダーを装備。実は 105mm は開発しなくてはならず、初期砲の 100mm は力不足すぎるのでフリー経験値を投入してでも開発すべきです。貫通力は控えめで、DPM も飯と換気扇込み込みで2905らしいですよ。装填棒ではなく、換気扇なので貫通アップでもいいと思います。機動力は軽戦車として申し分ないでしょう。普通に陣地転換できます。初動は丘上に登ってくる敵を撃ち、やることがなくなったので撤退してきました。そしてこの対岸のポジションから狙撃します。よしよしいいぞあの手越しライトウェイトを逃すんじゃねえ。よーく狙ってー。よしここだ。なあ、何ができるんだよ、お前は。めっちゃ切れるやん。おっといかんいかん、取り乱しました。そういえば皆さんバッチャといえばどういったイメージをお持ちでしょうか？本家で暴れまくってるヤベえ戦車っていう認識の人も多いんじゃないでしょうか？ところがドスコイ、ブリッツではそんな暴れるほどの性能は持ってません。普通 105mm はブリッツでは単発350。しかし、312まで抑えられています。それに本家では弾倉は5ですがこいつは3になってます。マップが狭いので隠蔽率も活かせられてないのが辛いところでしょうね。ということであれこれビッカーズでよくねって人もいるくらいです。バッチャ君に救いはないんですか？せや戦車が弱いんやったら腕前でカバーしたろ。あ、ちなみに区画は6度で行角は11度なのでくっそ使いにくいです。でも、フランス系戦車全部そんな感じなんで多分みんなもう慣れてるはずです。と、バッチャ君の悪口はここまでにして戦場に戻りますよ。対岸から撃てる敵がいなくなったので、一旦陣地に戻り丘上の敵を何とかしようと思います。バッチャ君それ見えてんねー。よし、まずは一発。発射間隔は 2.8 秒。あんまり早くないですが今の本家のバッチャも 2.73 秒なので許してあげてください。バチコリとバッチャを溶かせましたね。うむ、しかし戦況はあんまりよろしくないねんな。そう前線を張っている戦車が少ないのである。おそらく、敵が勢いよく中央の丘を取ったので敵に主導権がいった結果、中央からは突破できないと判断して町から攻めていったけど、地区に焼かれて苦しい状況ってことですね。じゃあどうするんです？救いはないんですか？とここでミニマップを確認、敵重戦車が町から攻めていってることがわかります。つまり今丘上は手薄な状況、それにあの手越ししかいないので取り返せますね。ウォーウォーエンブを使って一気に仕掛けますよ。横に UVK90 は虫一気に駆け上がって主導権を奪います。よし、じゃあ手越しライトウェイト君、しのうか。この被弾は許容範囲。これをするために今までヘルスを温存してたのさ。あの AMX もついでに食おうかなと思いましたが、降りたので無視です。VK90 の車線を切りつつ、ここで再装填を入れます。再装填中に一つ解説を、鉱山って、最初に丘上を絶対取らないといけないって思ってる人、多いと思うんですよ。それ、間違いではないんですけど、無理して取りに行かなくても、後からこうやって、取り返すことも可能なんですよ。そして、敵を撃破して息になっている AMX50-120 を無事撃破です。とここですぐさま再装填。再装填は14秒ほど、結構リロードは早めなのでバンバン再装填入れても問題ないと思います。そしてクランバンの裏を取り、銃弾でベシベシダメージ入れていきますよ。クランバンの後ろって結構柔らかいんですね。エアプですか？すまぬ役かもしれんわ。結構新しい戦車の走行圧全部頭に入ってる人少なくなーい。再装填中はこうやって身を隠します。機動力があるのでこういったカバーもやりやすいと思いますよ。は？それがバッチャの強み？それビッカーズでよくね。徳川様逃げてはダメですよ。装填し終わったので一気に仕掛けます。よし、この弾倉内で下めきれるな。これは嬉しい誤算だったぜ。一発分耐えれたのは大きいです。もう撃たれることが確定してるならいっそのこと横向けて離体吸収を狙うのもありだったり。被弾しない立ち回りが大事ってそれ一。そうですね。とここで少し倍速を入れさせてもらいます。戦況の整理ですが、相手はグリレと100突と VK90。グリレはあの奥にいて、ワンパン圏内だったので仕留めておきたいです。おっと、VK90 はそこですか。VK90 と
グリレの車線を気にしつつ、スポットが切れたことを確認したら反転して裏を取りたいですね。よし、もう切れただろうし動きますよ。むむ、なんだこいつ。百突くん白人のご登場ですね。作戦変更、ここで百突を買っておきたいです。よし、お前そっち向いたな。じゃあ弾倉内の弾をぶち込んでやるぜ。そいやっと、あともう一発くれてやろうかって言いたかったんですけどね。裏から VK90 が来てるし、まだまだヘルスは温存したいので動きます。おぶつ704くん、それくらいキルしといてくれよな。ちゃんとキルしてくれましたね。 VK90 があのおぶつに気を取られている間に、こっちはグリレの処理です。確かこの先を進んだこの茂みの奥にいたはずです。基本右側にいることが多いんですけど、左に移動してましたか。くらい痛くなかったけど、一発受ける覚悟はしていたので許容範囲内です。計算内だったので OK か。そうですね。しかしこれ再装填のスピードはどうか。こっちのヘルス的に VK90 の弾を一発耐えることはできる。ここは冷静に一発相手に打たせてから落ち着いて撃破する作戦でいきます。よし VK90 勝負だぜ。まあさすがにこっちに対応できるだけの旋回速度はありますよね。一発もらいましたが、ここは落ち着いてぐるーっと回って処理していきますよ。で、さすがに旋回速度速いっすね。が、関係ないぜ。ただしこれこいつ妄想点はいるので、ここは勝負を一旦やめます。からの再装填です。ここから降りようもんなら横っ腹を見せた時にぶち込んでやる。が、降りる気もなさそうなので、おとなしくポジション変更をします。何も、岡上は絶対安全ってわけじゃないんだぜ。何か秘策でもあるんですか。うむ、おぶつくんそこでヘイトを買っといてくれよ。知る人ぞ知るポジション、ここからなら岡上にいる敵も撃てることがあるので、皆さん覚えておきましょうね。逆を言えば、岡上にいる時はここからの車線に注意です。あと一発、無理か。むむむ、でも今あなた撃ちましたよね。なんだろう、焦るのやめてもらっていいっすか。ってことで無事勝利。ヒヤヒヤしましたが、うまく立ち回れました。結果は6309ダメージ、6両撃破で M バッチ、ほぼほぼ完璧な立ち回りで勝利を掴んだ試合でしょう。総評は、長所は軽戦車にオートローダーなので強襲などに強く、隠蔽や機動力も優秀。短所は正面からの殴り合いに弱く、ティア10軽戦車のビッカーズにパワー負けしている点。今回はここまで、ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくね。